どうも、四谷アートブレイクからブッキングマネージャー佐藤文学です。そして、底辺から、ドラムのチンパン君です。お願いします。お願いします。11月何、うん、29日から29から12月4日まで12月4日まで6日間6日間6日間自分の誕生日やるよ。アホでしょ。アホだね。なんで去年までやってて、なんで今年からいきなり6日になったんですか。いやでも、もともとその兆候はあったのよ。最初から比べたらどんどん1日の時間が長くなってくるし、うん、だって去年なんてすんごい長かったじゃん。やっぱ6日間の初日のドア玉はロックンロールサービス、もう僕がギターとボーカルでやるんですけど、で彼ドラムで手伝ってくれて、をあのトップバッターで7時からバチやって、で初日はそれじゃん。で2日目は、まあ、俺がギターで参加してるおいおいきょうバンドっていうね、電気アスってお笑いの人のバンドがあって、でそれまたヒッテーバンドなんだけど、それで出るでしょ。で、3日目は俺出ない、あ出る、DJ、歌舞伎ナイト俺 DJ やって、でさらに俺オープンからずっと彫刻やります。彫刻、彫刻であるものをオープンから12時にかけて作ります。何掘るんすか。それちょっと今言えない。ただある形のものを掘って、あのオープンからスタートを、何に掘るかも言えない、何に掘るかも言えない、それネタバレになっちゃう。ただ彫刻をする、あのオープンからそのイベント自体の終了にかけて、あるものを掘り続けます。で、あるものにします。これはもうね、見てるだけですっげえ感動する。12月2日は4日目、この日はね、俺何もしない。3日、でこれ3日俺も何もしない。4日は、まあ、こう言ってる通り、あの一番最後に例のやつやるから、すっげえなやつ。それはまた後から、まあ、すっげえなやつ。ロックスターになりたかったっていうのは、うん、関係者が見ると吹くようなタイトル。吹くよね、多分吹いてるでしょ。みんなで面白がってる、このちょっと酩酊してる佐藤学を車道に放り投げたんですね。そう、正確に車道の横の植木だね。植木に放り投げた、ボーンと放り投げて倒れた瞬間、車みんながブーンと降りて、植木から俺が車道側に頭1個出ちゃってたの。頭1個出て、そこにスーンって車来て本当にもうこんなよ、こんな目の前本当死にかけた、ワンワン泣いてて俺そう、その日に酔っ払って、俺初めて聞いた、ブル、俺ロックスターになりたかったんだみたいな言っていきなりで、それがなんかボディーブローのように1分後ぐらいから俺にもじわじわ来て本当はやっぱそうなんや思ってライブハウスでね、あの打ち上げひっくり返って、もういろいろ出したり出せなかったり、転がったり転がなかったりね、する人も知ってるけど、本当はもう昔バンドマンだったしね、うん、そうだね。だからバンドずっとやってたのよ。その時バンドマン。バンドマン。で、結婚したの俺。知ってるでしょ。まあ知ってるけど、あえて聞いてるけど。結婚。まあ、子供ができたよ。結婚して。それが何だ、あれだ。24歳。24歳。浅草サンバカーニバルで。浅草のサンバカー。いや、これ正確に言うと、浅草のサンバカーニバルで飲みまくって、渋谷にそのまま終電で行って。出会ったのが浅草ね。浅草。で、移動した、ね。移動して、渋谷に移動して、飲み直して、でその日の朝に、やっちゃった女の子、歌舞伎の駒劇前で、あの夜の12時ぐらいにその友達と缶ビール買って飲んだ、ずっといい女いねえかなって物色しながらプルプルって電話かかってきて、で来ないのって、え来ないの、今から行くわってブラーって言って、来ないか、来ないの、ちょっと買ってきたかった天才当たり。え、それ出会ってから何日目ですか、これ。1ヶ月ぐらい40日経ったか経ってないか。マジで、マジマジ、これもマジで結婚したんですよ。で、その後、まあ、え、それ何歳ですか。でも22、23。それで、だってあれでしょ、その手前のバンド終わってもうボーボーになった時期でしょ、これ。違う違う、その時はまだバンドやってたの。バンドやってたんや、まだギリギリやってた、うん。で、ちゃんが生まれて半年ぐらいで離婚したな。何したんすか、これ。失踪。失踪ね。去年の佐藤学生誕祭出てから、うちのベースも失踪したからね。そのイベント最後に。何してんの、それ俺のせいじゃないよ。何から逃げたんですか。あのね、
仕事だね。あ、仕事やる前の別の仕事が女子失踪して。それどうやって捕まったんですか。だってその時捕まってなかったらもうここにいないわけですよ。いない業界から。いないいない。まあ、これはちょっと一言じゃ言えないけど、まあ捕まって、まあ今はじゃあ感謝してる。捕まえてくれて、うん、だってここに入れるから。あの時捕まってなかったら多分俺今頃栃木県あたりで働いてるから。土木作業員とか。根拠のない自信がずっとあった。それ今もある。いや、それがどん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 、あれあれあれって薄まってきちゃう瞬間があって、その時にポロッと出ちゃうの。よく言うじゃん、最近衰えましたね、文さんみたいな。でも俺実際はそう思ってない。衰えてはない。いや、でも衰えてはいるでしょ。いやいや、いないいないいない。まだキレキレ、これ。うん、痛いっすよ。何が痛い。痛くないよ。キレキレだよ、全然キレキレ。それでロックスターになりたかったっていう。で、タイトル出たからね。これ、あのチラシとかで大きく書いてあるけど、みんなキュンと来てると思う。本当は、今は四ツ谷で店長やってるけど、本当は、ロックスターになりたかった。なりたかった。ロックスターになりたかった。バンドとかにさ、諦めんなよとかさ、バンドずっと長くやってなきゃダメだよって自分に言ってればいいですよね。言うじゃん。いや、だから自分に言ってんのかもしんないし、でも言えば言うほど、その日の夜、一人になった時に、俺が最初に諦めてんだよね。歌詞聞かせろよとか、何が言いたいのとか、すげえ言って、みんな分かりましたって、すげえ言って言われたって、すげえ納得して帰ってくるんだけど、俺も言われて、俺が。でしょ、言ってんじゃん、俺最初。で、大体みんな言うの。まあ、本当に思ってたから。そういうの、ひとしきり言った日の夜って、お前が一番やってないじゃんって、来るの。リハで同じこと俺に言われてるでしょ。言われてる。一緒にやってるバンドでよく言われてる。でもそうなってないですよ。何か言いたいですか。なんか注意するとね、あのタイムがずれてて、曲の注意するとバイブスだからとか意味わからんこと言って。これはバイブスだから。演奏できてないのに。言えば言うほど分かんなくなってくる、自分の中で。ああ、やっぱりそういうのもありつつ、ポートイベントの自分のせいなんかも歌っちゃった。そういうことだね。次回っていうのはある。本当にある。あの思い10時間早く捨てたいぐらい。いやいや、しょいたい。むしろしょいたい。しょってるでしょ、もう養育費。養育費はしょい続けてるけど、一世やって6年だけど、そうか、次6年目。6年目だから。よくあるところで。6年って、慣れちゃう。圧倒的に。慣れてる。っていうのもあって、6 days で気合入れてやるかなっていうのはある。文さんもいろいろ付き合いがあったりね、今あるわけだけど、その中でもこの6日間ピックアップしてるわけですよね。してる。6日分をわざわざ自分の誕生日のために。そう、これどんな思いで。これね、尺度だ。思いはね、やっぱね、別にプライベート仲いいバンド選んだわけじゃない。全然そうですね。全然飲み友達で、実際俺この生誕祭で初めて会うバンドだから。ああ、もちろん。まあまあ、そうそう。やっぱね、そのね、まあ、さっき慣れたじゃないけど、なんで俺がライブハウスやってんのかみたいな、こういうバンド知り合えて、こういうバンドが出てるから、やっぱライブハウスでやりたいよねっていうので、6日前なんだから。だから、ね、すげえいいよ、マジで。一つ目のメガネは、お母さんに。二つ目のメガネは娘に。三つ目のメガネはここ四ツ谷に捧げた。ロックスターなりたかった。Spotlight! 僕を追いかけてくれ。ロックスターに、ロックスターに、ロックスターになりたかったな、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 なりたかった。
ロックスターになれなかった。